田市製作所の大町です。こちらが深澤直人氏デザイン監修による標準型エレベーターアーバン S HF です。標準型エレベーターは不特定多数の人が毎日街で利用するものです。ですのでデザイナーとしては第一に誰もが気持ちよく意識せずに使えるようにデザインをすっきりさせたいと考えました。特徴的な部分は操作盤です。通常なら飛び出てしまう操作盤を段差なくフラットにし、視覚的なノイズを省くことで清潔感を感じるデザインにしました。また天井照明も凹凸なくフラットにすることでカゴ内のシンプルさをより際立たせています。照明にはサークル形状を採用し、乗りかごを柔らかく照らしています。ボタンと表示器には読みやすいフォントを採用し、コントラストの高いホワイトとブラックの配色で視認性を高めました。また今回のコロナ禍の経験から移動に伴う不安材料を機器側で軽減することも人々の毎日の足であるエレベーターでは重要なことだと考えました。このエレベーターには乗りかごの空気を入れ替えて戸を閉めた後ナノ EX を発生させて乗りかご内を清潔に保つかご内クリーン運転や直接ボタンに触れずに操作できる非接触登録装置などクリーンな機能があります。デザイン面でも無意識にクリーンを感じるよう設計しています。このような取り組みを重ねていくことがニューノーマル時代の公共機器に求められる要点だと思っています。こうした取り組みを通じて街で普段何気なく使っているエレベーターが良くなっていく、そうしたことが日々の生活の質を高めることだと考えています。この製品の機能はこちらです。詳しくは概要欄をご覧ください。動画をご覧いただきありがとうございました。